管理栄養士国家試験対策、大事なところ聞き流し、基礎栄養学。栄養素とは生命維持のために摂取すべき物質のことを指す。栄養素とは生命維持のために摂取すべき物質のことを指す。高木兼弘は日本で初めて大規模な食事介入研究を実施した。高木兼弘は日本で初めて大規模な食事介入研究を実施した。ルブネルは特異動的作用を発見した。ルブネルは特異動的作用を発見した。ビタミン C の欠乏により壊血病が生じる。ビタミン C の欠乏により壊血病が生じる。セレンの欠乏によりケシャン病が生じる。セレンの欠乏によりケシャン病が生じる。遺伝子多形とは集団の 1% 以上が持つ遺伝子の変異のことを指す。遺伝子多形とは集団の 1% 以上が持つ遺伝子の変異のことを指す。原薬遺伝子はエネルギーを効率的に蓄積するように働く。原薬遺伝子はエネルギーを効率的に蓄積するように働く。食後は動脈血と静脈血中のグルコース濃度差が大きくなる。食後は動脈血と静脈血中のグルコース濃度差が大きくなる。レプチンは脂肪細胞から分泌される。レプチンは脂肪細胞から分泌される。セロトニンは食欲を抑制する。セロトニンは食欲を抑制する。消化酵素の活性には日内リズムがある。消化酵素の活性には日内リズムがある。ジペプチドは水素イオンとともに小腸細胞内に吸収される。ジペプチドは水素イオンとともに小腸細胞内に吸収される。グルコースは SGLT1 から小腸細胞内に吸収される。グルコースは SGLT1 から小腸細胞内に吸収される。真の吸収率は見かけの吸収率より高い。真の吸収率は見かけの吸収率より高い。物理的消化とは口腔内での咀嚼を指す。物理的消化とは口腔内での咀嚼を指す。咀嚼により唾液分泌は高まる。咀嚼により唾液分泌は高まる。胃での滞留時間は長い方から脂質、タンパク質、糖質である。胃での滞留時間は長い方から脂質、タンパク質、糖質である。小腸は十二指腸、空腸、海腸から構成される。小腸は十二指腸、空腸、海腸から構成される。膜消化とは、小腸微絨毛での最後の消化のことを指す。膜消化とは、小腸微絨毛での最後の消化のことを指す。大腸では、小腸で吸収しきれなかった水分と電解質が吸収される。大腸では、小腸で吸収しきれなかった水分と電解質が吸収される。セクレチンはガストリン分泌を抑制する。セクレチンはガストリン分泌を抑制する。食後、筋肉ではグリコーゲン合成が促進する。食後、筋肉ではグリコーゲン合成が促進する。
キングリ抗原は血糖の維持に利用できない。キングリ抗原は血糖の維持に利用できない。赤血球における ATP 合成は回糖系で行われる。赤血球における ATP 合成は回糖系で行われる。インスリンは脂肪細胞への血糖の取り込みを促進する。インスリンは脂肪細胞への血糖の取り込みを促進する。食後、GLP-1 の分泌は更新する。食後、GLP-1 の分泌は更新する。糖新生が行われるのは主に肝臓である。糖新生が行われるのは主に肝臓である。コリ回路では乳酸からグルコースが合成される。コリ回路では乳酸からグルコースが合成される。ペントースリン酸回路は脂質合成が盛んな組織で活発に働く。ペントースリン酸回路は脂質合成が盛んな組織で活発に働く。糖質の多い食事を摂取すると、ビタミン B1 必要量は増加する。糖質の多い食事を摂取すると、ビタミン B1 必要量は増加する。水溶性食物繊維や難消化性オリゴ糖をプレバイオティクスという。水溶性食物繊維や難消化性オリゴ糖をプレバイオティクスという。リノール酸は体内で合成できない。リノール酸は体内で合成できない。アラキドン酸は体内でリノール酸から合成される。アラキドン酸は体内でリノール酸から合成される。アラキドン酸は N-6 系の多不飽和脂肪酸である。アラキドン酸は N-6 系の多不飽和脂肪酸である。食後、脂肪組織では脂肪合成が促進する。食後、脂肪組織では脂肪合成が促進する。肝臓ではケトン体をエネルギー源として利用できない。肝臓ではケトン体をエネルギー源として利用できない。VLDL は肝臓由来の脂質を全身へ運ぶ。VLDL は肝臓由来の脂質を全身へ運ぶ。LDL は VLDL から合成される。LDL は VLDL から合成される。ホルモン感受性リパーゼは脂肪組織の脂肪を分解する。ホルモン感受性リパーゼは脂肪組織の脂肪を分解する。胆汁酸は肝臓でコレステロールから合成される。胆汁酸は肝臓でコレステロールから合成される。リノール酸は必須脂肪酸である。リノール酸は必須脂肪酸である。筋肉から放出されたアラニンは肝臓でグルコースに変換される。筋肉から放出されたアラニンは肝臓でグルコースに変換される。人のタンパク質を構成するアミノ酸は主に L 型である。人のタンパク質を構成するアミノ酸は主に L 型である。食後、体タンパク質の合成は更新する。食後、体タンパク質の合成は更新する。筋タンパク質の半減期は肝臓のタンパク質よりも長い。筋タンパク質の半減期は肝臓のタンパク質よりも長い。分岐鎖アミノ酸は筋肉で代謝される。分岐鎖アミノ酸は筋肉で代謝される。アルブミンは
肝臓で合成される。アルブミンは肝臓で合成される。必須アミノ酸は全部で9種類である。制限アミノ酸がない食品のアミノ酸スコアは100である。成長期や妊娠期では窒素水痘が性となる。アミノ酸の補足効果は植物タンパク質に対して発揮される。タンパク質の摂取量が増加すると、ナイアシンの必要量は低下する。ビタミン D の欠乏で骨粗鬆症が生じる。ビタミン B2 の欠乏で口角炎が生じる。パントテン酸は個酵素 A の材料である。ビタミン B6 の個酵素型はピリドキサールリン酸である。ビタミン E は抗酸化作用を有する。ビタミン D の受容体は核内に存在する。脂溶性ビタミンは脂質とともにカイロミクロンに取り込まれる。体内飽和量を超えた水溶性ビタミンは尿中排泄される。ビタミン K は腸内細菌が合成する。ビタミン B12 の吸収には、胃から分泌される内因子が必須である。カルシウムは体内で最も多く存在するミネラルである。カリウムは筋肉の収縮に関与する。クロムの欠乏により、インスリン作用が減弱する。ナトリウムは英語で、銅は SOD の材料である。血中カルシウム濃度が低下すると、副甲状腺ホルモンが働く。鉄の消化吸収率は、非ヘム鉄よりもヘム鉄の方が高い。栄養素の代謝によって生じる水を代謝水と呼ぶ。
と呼ぶ。呼気や皮膚から排泄される水を不感蒸泄と呼ぶ。呼気や皮膚から排泄される水を不感蒸泄と呼ぶ。1日の尿量が 100ml 以下になることを無尿という。1日の尿量が 100ml 以下になることを無尿という。体内水分量が低下すると血中尿酸値が増加する。体内水分量が低下すると血中尿酸値が増加する。循環血液量が増加すると血圧が上昇する。循環血液量が増加すると血圧が上昇する。血小アルブミン濃度が低下すると高室浸透圧が低下する。血小アルブミン濃度が低下すると高室浸透圧が低下する。基礎代謝基準値は加齢とともに低下する。基礎代謝基準値は加齢とともに低下する。食事誘発性熱産生により発生したエネルギーは体温維持に利用される。食事誘発性熱産生により発生したエネルギーは体温維持に利用される。糖質のみが燃焼した時の呼吸症は1である。糖質のみが燃焼した時の呼吸症は1である。物理的燃焼値の測定は、ボンブ熱量計を用いる。物理的燃焼値の測定は、ボンブ熱量計を用いる。アトウォーター係数は、生理的燃焼値を表す。アトウォーター係数は、生理的燃焼値を表す。今回はここまで。お疲れ様でした。この他にも分野横断的な詳しい解説をやっています。もしよければグッドボタンとチャンネル登録よろしく。